はい、こんにちは、ペソでございます。ワールドスタジアム5ね、今日もやっていきたいと思います。前回がオリックスブルーウェーブでしたので、今日はね、ファイターズのですね、こちらでオリックスをやっていきたいと思います。で、6試合目なので、カジさんに戻るのかね。はい、で、まあちょっと見ていただいてた通りね、だいぶちょっと打撃はね、なんて言ったらいいでしょうか、だいぶ辛くはなってますよね。ホームランもなかなか出にくいしね、まあ慣れたらまた出るかもしれないですけどね。あ、まだ東京ドームか、そうか、移転前やね。はい、ということで、オープン戦ね、第6戦となります。あと3試合か。赤星さんは一番起用になるんだろうなと思いながら転がしてしまった。転がすのはいいけど、セカンド方向だとアウトになりますね、さすがに。2番レフト坪井、打球の行方にはくれぐれもご注意ください。さあ強引に引っ張りました、ライト前ヒット。3番セカンドブッシュ、ど真ん中見送りました、盗塁成功、ワンアウト二塁となりました。ああ、入ってんのか。詰まりました。これはセンターライナー。そしてクルーズさん。指名打者。クルーズ。結構ちょこちょこ曲がるよね。さあ、行ったか。ジャストミート。ライトスタンドに放り込みました。クルーズさんに出ました。ツーランホームラン。これでちょっと頭やタイガース先生、広沢さんもそろそろ一発見てみたい。はははははは、いい球なんだけどね、打球が上がりませんでした。はい、ということでクルーズさんの一発、タイガース2点の先制。さあ先発はトップに帰りました川尻さんですね。シュータさんナイスプレー、ランニングキャッチカーの見事なファースト速球。そしてもしかしたらね、2番の強打者入れるね、2本での走りかもしれないですよね、小笠原さん入れるで、実家はヒノキ風呂らしい片岡さんね、無事動きは良かったですね、ナイスリカバリー。さあ、ファイターズは初回三者凡退となりました。詰まりました、これはセンターもう井出さんすでに落下点に入っております。ワンアウト。やっぱ打球が速いねこのシリーズ。キャッチャーパター一二塁間しぶとく抜いていきました、ライト前ヒット。8番キャッチャーランナースタート、矢野さんうまく合わせました、右中間への当たり。さあ、檜山さんはもうホームへ向かっている、ホームイン、3点目が入りました。檜山さん一気に一塁からホームへ駆け抜けていきました。矢野さんの右中間ツーベースヒット、3点目。9番ショート田中、上げてしまいました、セカンド後方金子さん追いつきます。ツーアウト二塁、第一打席はセカンドゴロ、赤星さん、赤星
さあこれは落ちるか、落ちました。ライト前ヒット。2番レフト坪井さん、あーこれは惜しい当たり、抜けていくかと思いましたけどライトダイビングキャッチ。タイガースの追加点は1点止まりとなりました。4番レフト小坂東さん、すごいね、3割3分の30本はさすがよね。うまく流した打球フェンスダイレクト、もう少しでホームランという当たり、ツーベースヒット。そしてウィルソンさん、こちらもほぼ3割、ウィルソンホームランは37本、セカンドフライ。ウィルソンさんは外の球を打ち上げてしまいました。そして田中幸雄さん、スライダー空振り三振、ツーアウト二塁とします。そして上田さんね、上田さんはねコーチでよくね、あーしまったまた文心くんのあれを見失ってしまった。セカンドゴロがライト前ヒットになってしまいました。ごめんなさいね、ちょっとね画面遠いからかね、どうしてもね見失った。あー落ちた。三塁セーフ、一塁三塁。セカンド金子、ここはピッチャーゴロ、なんとか1点で済みましたか。じいさん、3回の表、あ失礼しました、2回の裏ファイターズは1点返しましてね、2点差に攻め寄ってきました。ミジク強い当たりセンター横、ツーベースヒット。さあそして初回ホームランを打ってるクルーズさん、今度は詰まり気味、しかし打球方向は右中間抜けていく、ブシェ君ホームイン。クルーズさん今度はタイムリーツーベース、今日は3打点。センター前抜けない。さあ幸雄さんはファーストへ放りました。6番サードテレス、これもいい当たり、右中間センターより楽々と抜けていきました。クルーズさんホームイン、5点目。そして檜山さん、タイミング合わないセンター方向、あーこれはいいです、3段イースランニングキャッチ、ランナー進めません、ツーアウト二塁。8番キャッチャー矢野、ピッチャー返し、金子さん弾いたファースト送球、これはアウト、スリーアウト。しかしタイガースはこの回2点追加しました、5対1としております。ファイターズはトップの井出さんから。センター井出、こう見るとねファイターズはすごい打撃成績がねこの年皆さん言ってほしいですよね。さあしかしここはスライダー空振り三振、2番ファーストおお大ミキャッチ広沢さん、そして檜山ブルも片岡さん、これはいい当たり、ライトオーバー、檜山さんの上を越えていく、ツーベースヒット。4番レフトオバンド、ここは詰まりました、オバンドさんセカンドゴロ、ブシ君まだ一応おかしいな、これちょっとずれるね、見た目に似てるからかな9番ショート田中、打ち返しました、しかしこれは上がりすぎセンターフライ。1番センター赤星、詰まりました、今度もセカンドへの打球、今日は3打数1安打。2番レフト坪井、坪井さんがね実はちょっと
多分絶好調やと思うとホームラン狙えると思うんですけど、ここが詰まりました。今シーズンは絶好調の時はね、まあ、ケースバイケースですけどね、坪井さんはちょっと引っ張りホームラン狙いをやってみたいと思います。指名打者練習でもね結構ホームラン出たんで、外の球軽い、2-1、あーこれはうまい、三遊間早い打球が抜けてきました、レフト前ヒット。6番ショート田中、今度は空振り、3球目スライダー引っ掛けました、二遊間ショートからセカンド、そしてファーストで6-4-3ダブルプレー。7番ライト上田、サペルスさんナイスランニングキャッチからファースト送球、スリーアウト。ファイターズチャンスは作るんですけども、2回以降得点できておりません。3番セカンド武士君、引っ張ったレフトの頭上を越えていくあたり、ツーベースヒット、そしてクルーズさん今日は大当たり、今度も引っ張った、これはライトオーバーにはならない、分身戻る、戻れない。やっちまいました。5番ファースト広沢、分身くんさあ抜けると思ったんでしょうかね、ボーンヘッド、さあこれはファースト送球アウト、ピッじゃあ強襲でしたけども広沢さんはヒットになりませんでした。さあタイガースはこの回結局3人で終了、5回の表は無得点、5対1のまま。8番キャッチャー野口、9番野口さんもうちょっとねレフト前でしたけど、さあ修太君は掴んでファースト送球アウト、2アウトランナーなし、1番に帰ります井出さん、打ち上げましたレフトへのフライ、ここは坪井さん楽々抑えました、スリーアウト。ファイターズこの回は三者凡退、依然5対1のままですね、終盤に入っていきます。6回の裏はペレスさんから、ペレス、ここはちょっと詰まり気味の当たり、セカンドゴロ。7番ライト檜山、手に合わないな。お、散る球、三球三振。8番キャッチャー矢野、お、矢野さんはセンター前に落ちました、センター前ヒット。そして田中修太さんが今日はもう一度、あ、引っ掛けました、セカンドゴロ。さあタイガースも4回以降得点ができておりません、5対1のまま。6回裏2番の小笠原さんから一発のある打者が続きます。初球打ち引っ掛けた、セカンド真正面へのゴロ。3番サード片岡、これも引っ掛けた、ショートシュータさんからファーストへ、ツーアウト。4番レフトオバンド、落ちる球、空振り三振。川地さん見事3人で抑えました。ラッキーセブンタイガースは1番の赤星さんから、これは綺麗なヒット、センター前抜けていきます。2番レフト坪井、取り成功、ノーアウト2塁。あ、いい当たり、あ、しかしこれは切れていきます、ファール。センターへ、あ、これは上がりすぎました。さあランナータッチアップ、戻ります。
さあここでピッチャー交代、立山さん。わ、ミラバルさんって懐かしいな。立山さんもせやけどね。あー打ち上げました。文心くんバトン、センターのこれはライト前進、上田さん掴みます、2アウト。そして今日は3打点大当たり、グルーズさん。さあ打ち返した打球はセンター横、ツーベースヒット、6点目、ようやく追加点。引っ張った打球レフトへ上がった、しかしこれはオバンドさん追いついた、3アウト。タイガースまたもやクルーズさん打点1つ稼ぎました、6対1点追加、6対1。甘く入った、これはいかれました、ウィルソンさんに出ました、右中間のソロホームラン。急に曲がりが悪くなった。2点目を返します、再び4点差。6番ショート田中、赤星さん追いついた、右中間抜けるかというあたり。あーし、これはシュータ君ランニングキャッチを及ばず、その横をくぐり抜けていきました、センター前ヒット。流した打球、これは切れます、ファール。右中間へのあたり、今度は檜山さん掴みました、2アウト1塁。引っ張りました、レフト坪井さん取りました、3アウト。ラッキーセブン、ウィルソンさんのホームランですね、ファイターズ1点返しました。詰まりました、ゆきおさんダイビング、これはファースト送球、際どいタイミング、アウト。打ち上げました、檜山さんはセカンドフライとなります。8番キャッチャー矢野、いい当たり、左中間落ちました、抜けてきます。さあ矢野さんそれを見てセカンドへ、ツーベースヒット。そして今日はノーヒット、田中修太さん打ち上げましたけど、これは面白い当たり、センターの前落ちるか、落ちた、ホーム送球。これはアウト。さあ矢野さん果敢な走塁でしたけども、ちょっと全然無せ、あれでしたね、完全なアウトでしたね。さあ、川地さん追い込みました、引っ掛けて周拓の横抜けていく、レフト前。さあピッチャー交代、ヤブさん行きましょう。ピッチャーヤブ、見逃し三振。三番サード片岡、外の球打ち上げました、ライトへのフライ。ツーアウト一塁。4番レフト5番ド、甘く入った、センター赤星さんダイビングキャッチ、見事にファイターズの追加得点を阻みました。そして9回の表、今日は2安打赤星さん、ここはキソンジ初球打ちはショートゴロ。2番レフト、いい当たり、ライトオーバー、坪井さんセカンドへ、ツーベースヒット。3番セカンド武士君、
詰まりましたけど、ここは左中間抜いていきました。ブシクツーベースヒット。9回の表1点追加しました。5点差。そして今日は3安打大当たりフルーズさん、これもいい当たりだ。行くのか、入りました。今日2本目、右中間へのツーランホームラン。9点目が入りました。広沢さんも一発みたいな。打ち上げました。広沢さんはセンターフライ、今日はノーヒット。6番サードペレス流しましたけど、これは井出さんへのフライとなります。3アウト。クルーズさん大暴れ、今日2本目のホームラン。3点追加しました。9対2としております。ウィルソン、そして今日ホームランを放っているウィルソン様、引っ張った。スライダーうまく、あー待てライトの頭上に持っていきました。6番ショート田中、ライト前ヒット。ウィルソンさん生還、ファイターズ3点目。上田、ファーストはセーフ。ワンアウト一塁、ランナー入れ替わりました。野口、4-6。あはははははは、9番セカンド金子、セッターフライ。これでゲームセッ、いやセゲームセットですよねびっくりした試合終了でございます。あーバッ、起爆まで試合やったね本日の試合は阪神タイガースの勝利となりました。もういいやこのコントローラー本当にね、分解してあれしたんですけどね、まあ、スティックでやってるせいもあるんですけどね、下入りパンチになるとかね、ちょっと微妙なタイミングでね拾うんですよねこれね。まあしょうがないか。はい、ということで、クルーズさんが今日は大当たりでしたね。ホームラン2本。文心君はいい当たりはありましたけどホームラン出ませんでした。はい、ということで決め手のホームラン値接近の一撃クルーズさんね、そうそうウィルソンさんが今日はね猛打賞ですよね、綺麗に打たれましたよね。で広沢さんが今日は5タコね、やっぱりちょっとミートゾーン、まあ3の時はね大砲さん何かもしれませんね。はい、ということで今日の野球くんの、本日の運勢ね、A 型二軍落ちの危機、 B 型今日はベンチにいよう、 O 型審判を仲間につけよう、そして AB 型が怪我するも押し出しという結果でしたね。はい、オープン戦残り2戦ですね、まあこれはね、まあ前もね言ったかもしれませんけど、やらんでいいよってね、言っていただいてたんですけどね、これはあくまでもその成績を見たいからねやってるだけですね。あとはまあパリーグのファンの方もね、まあ勝ち負けはともかくとしてね、こんな人いたなとかね懐かしんでもらうという意味合いもありますんでね、その辺もぜひともご理解いただきたいと思います。それでは次回あとどっちだ、ホークスとねライオンズです。ライオンズが先かな。はい、それではさよなら。